どうも、チャックバスです。今私は、ジェファーソンストリート、エルバン線のこちらブルックリンなんですけども、本日こちらのね、ジェファーソンストリートに来ておりまして、今からね、ニューヨークの壁画の地域をね、歩いてちょっと撮影したいと思います。ニューヨークにね、せっかく来られるのであれば、ぜひね、壁画見ていただきたいなと思って、今回動画を撮っております。それでは行ってみましょう。壁画の場所なんですけども、今の駅のところから本当に歩いて1ブロックだけなんですよね、歩いて。で、1ブロック歩くと、このトゥルースマンって読むのかな？トゥルートマンって読むのかな？ちょっとわかんないですけども、この通りに出ます。で、角にはピザ屋さんがあって、で、こっち側にはレストランがあります。で、ここをね、こっち側に行くと壁画エリアになりますんで、そちらをね、一周して今回の動画を終わりたいと思います。それでは行きます。ここを一周しましょう。いや、やっぱすごいですね。いやー、すごい。で、ここに急にカフェが出てきたり、どうでしょうか。いや、結構すごいですよね。で、反対側も今から折り返して通りたいと思います。で、反対側にもね、あんな風に壁画があります。ここまで見ましょうか。せっかくなので、いやー、すごいですね、これ。まさにザ・ニューヨークって感じですね。やはり写真撮ってる人とかね、動画撮ってる人とか結構いますね。こんな感じで一回折り返しましょうかね。すごいですね、これ。写真にしか見えない。でも近くで見ると、あのスプレーアートっていうんですか、グラフィティっていうんですか、あれだってのが分かるんですけど、遠目から見ると本当に写真にしか見えないですね。こんな感じです。で、このまま駅の方に戻りたいと思います。
で、こちらはさっきの反対側のとこですね。いや、ここら辺の絵は前回来た時と変わってる気がしますね。ここにバーがあるみたいですね。ああ、壁画も楽しめる。で、ここにもまたレストランですかね、カフェがあります。オイスターバーですね。それね、駅まで戻りましょうか。いやー、ニューヨークは暑い。今夕方の4時半ぐらいになったのかな、もうと思うんですけども、暑いですね。日差しが全然緩まないですね。それでは駅に着きました。ハグです。いかがだったでしょうか。今回はニューヨークの壁画をねお届けしましたけども、もしよかったらね、ニューヨーク来られる方はぜひ一度行かれてみてはいかがでしょうか。結構圧倒されますね。ちょっと範囲は減ってしまったんですけどもね、まだ全然楽しめるんじゃないかなと思います。この動画役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。